はい、教えてジュラシックのコーナーです。今日は、実技、レッグエクステンションですね、やってみたいです。まあ、レッグエクステンションは、家でトレーニングされる方はなかなかないですけど、ジムでトレーニングされてる方はほぼ、間違いなくあると思いますね、マシンがね。いろいろ使い方を説明していきたいです。まあ、基本的な使い方を、伝えしつつ、ちょっとマニアックなところも話したいなと思います。まずセッティングなんですけど、シートの前後の位置とそれからパッドの、長さが変えれる、うちのマシンだとそうなんですけど、まあ、このパターンは結構多いかなと思います。で、どこに合わせたらいいかっていうのは、これも感覚になってくるんですけど、例えば、まずね、このパッドなんですけど、パッドは足に対して、まあ、これだとこんな風にストレッチを、こう、あ、そうか、これもありますね。このストレッチが深いか浅いかっていうの。これは基本的には普通ストレッチは皆さんほとんど一番深くやると思うので、まあ、ここは深くやってもらえればいいと思います。で、パッドの位置は、足の、あんまりシューズに近いところに行くと、こう上につま先を向けにくくなってくるので、足首よりも若干すねとの間ぐらいですね、この辺にパッと置いてもらうと一番いいですかね。であんまりすねの方に来ると、膝の方に来ると負荷が、重さが乗っかってこなくなってしまうので、やってる重さの何パーセントが抜けてしまいますので、もったいないので、しっかり重さが乗っかるポジションでつま先も上げやすいところなんで、まあすねよりちょっと下です。あとは時々この辺痛い方も見えるんで、皮膚がね、その辺は自分が痛くないところっていうのは大事ですよね、パッドの材質によっては結構足痛くなったりしまったりする方もいるかもしれないです。でパッドはそんな感じで、すねですね、すねというかこの足のパッドはそこで合わせます。でそれに対して背もたれが、例えば、あんまりこのシートが前に来てしまうと、上げた時にこっから先の力の発揮ができなくなるんですね。で、まあ若干前気味にある方が、まあ体が、股関節が使いにくいので、こう収縮の時は収縮感が得やすいですね。ただやっぱり力を思いっきり出すんだったら、ちょっと離してあげて遠めにした方が、股関節が使いやすくなって、まあ、力をここから先に向かってグッと出しやすくなりますね。なのでパワーの発揮をメインでされるなら、若干シートは後ろめにした方がいいですね。そうすると、まあ、ストレッチ感も強くなってくるんで、力もそこからの立ち上がりが出しやすいっていうところですね。で収縮をメインでやるなら、ちょっと若干シート前にして、収縮、膝周りですね、の収縮をメインで動かすような感じでやってもらうといいなと思います。なので自分なんかはやっぱり1種目目にレッグエクステンションをやる場合は、やっぱりしっかりパワーを出したいので、シートをこの位置でやってます。でこれなんで分かるかっていうと、番号も何も振ってないのに分かるか、この縫い目ですね、このシートの縫い目にど真ん中に来るようなこの感覚で覚えてますね。でもう一個後ろだと、この要は背もたれのこのラインにこのラインが来てますよね。なのでこうやって、まあジムによってマシンは違うので何とも言えないですけど、僕はこうやって見た目の感覚で合わせるようにしてます、ね、で最初に1種目目にパワーをバーンと出すときはこのポジションでやってます。で後半で例えば最終種目とかで収縮をしっかりさせるんだったら、ここから2個ぐらい前に出してこれぐらいの感じでやりますね。まあちょっと詰まったようなイメージでやった方が収縮感が出ますね、こんな感じですね。でそれはここの長さ、つまりは、膝のがどこに来るかとか、そういうので決めるんじゃないんです。膝の位置は基本的に変わってないですね。膝の位置は変わらないのに背もたれの位置が違うって、要はお尻の遊びがなくなっちゃうんですよ。あ、お尻のところが動かない、はい、なんで、そうです。実際ここにお尻があるって膝の中で変わらないじゃないですか、人間な、はい、けどここから先にこうやってシートがあることで、ここにお尻の後ろに遊びができるんですね、はい、
そうするとこうお尻上げたりとか、僕がよくやるエクステンションみたいな感じで股関節が使いやすくなる。なるほど、うん、でそこのこれが前にギリギリまでもうお尻が動かないようにしちゃうと、今度は膝で動かすメインの動きになって、膝メインの動きになってくるんで、上体を使いにくくなるって感じですね、はいはいはい、逆に動かさないって。そうですね、はい、だから最初からあえて動かす気がないので、こっちの方が、上体が固まるんで、収縮に向かって力を出して、よく話に出る足だけをアイソレートして動かして的なは、このパターンですね、このパターンですね、はい、そうじゃなくて股関節を動かして、そうですね、大きくパワー出してっていう場合はそこは動けないと、ね、パワー発揮できないから、ね、背もたれを、はい、お尻が前後に移動っていうか位置が変わるところではないってことですね。そうですね、そういうことですね。あとはやっぱりこうこのマシンの特徴は、これ、シートが上向いてるじゃないですか。はい、で結構平らなマシンもあるんですよね。あ、はい、平らなマシンはそもそもあんまりこうストレッチに向いてないですね。あ、だからバーンと力出すにはこういうマシンの方がいいです。あ、ストレッチがしやすくて、逆にこのマシンはやっぱり僕の感覚ではやっぱ収縮はしにくいですね。はい、なので収縮をしっかりさせるマシンは、例えばゴールドジムだとノーチラスのマシンとかはもっとシートがこう立ってるんですよね。はいはい、そうするとやっぱりこう、股関節は平行、そうですね、床に平行な感じですよね、はい、なんでこういうこうちょっと上にね上がってるマシンは かなり上向いてますね。そうですね、ここまで向いてジェットコースターのスタートが近いぐらい上向いてるここまで上向いてるマシンは結構珍しいかもしれないですね、はい、なんでこれは本当にだからハードにこう一種目目にバシンと力出すのにはすごい向いてるマシンですよね。ストライブっていうマシンなんですけどね、はい、でセッティングとかはそんな感じですかね、はい、で、実際の動きなんですけど、まあ、僕がよく1種目目でやるときは、股関節を使うパターンですけど、まあ、この場合は、イメージとしては戻ったときに体がこう一直線になる感じですね、はい、で、これパッドがこれパッドじゃないです、ごめんなさい、プレートがここに当たってしまうと負荷抜けるんで分かりにくいんですけど、ちょっと浮かせてこう揺すってもらうと膝よりもこの辺に重さがグイグイグイって乗っかる感じが分かると思います。この状態になってくると、ももの付け根の大腿直筋から重さが入る感じですね、はい、で逆に、さっき言ったようにシートをちょっと前にして、でこの状態で揺すってあげると、多分この辺にテンションかかってると思う、分かると思うので、まあ、これは本当に内側広筋外側広筋という、こう、まあ、いや簡単に言えば膝周りで使う感じですね。で僕がやってるパターンのこの大腿直筋に効かせるのは、ここももちろん動くんですけど、じゃあこっちが動かないかっていうとそういうわけではないのでね、だから前全体的に使うようなイメージです。なので自分が1種目目にやるときは、もう足全体にバシーンと重さをかけるような感じで、お尻を浮かせて、股関節を使っていきますね、はい、であとはまあこれはマシンによってはできないんですけど、こう伸ばしてってここまでじゃなくて、ここからちょっとこうこの動きですね、今これ膝の向きってるんですけど、ここからさらにこう上げれるんですよ、ちょっとこの動きまでこういくと、まあ、直筋の収縮感も出る、ストレッチさせて、まあ一瞬でやるとちょっとこう上にカチンと当たる感じになるんですけど、ここからね、今ちょっと派手に当たりますね、こんな感じですね。これジムでやるとガチガチうるさいので、気をつけてやってくださいね、やるなら、はい、これ今の木澤さんの説明だと、こう上げて上に膝関節、要するに大腿直筋が最大収縮したところからさらに上がるっていう、その部分に関してはイメージとして股関節のところから上がるとか、ギュギュッと釣り上げる、足を持ち上げる感じです。足全体、そうですね、伸ばしながら持ち上げる感じです。それを一連の動作でやると付け根までこう、うん、まあ、なしでやるとこういう感じですね。ああ、そこです、この動きです。そこを聞きたかった、この動きで直筋が入る感じです、はい、はい、なんでこれもでも2モーションでやるんじゃなくて、もうスタートからギュッとこういう感じですね。でやっぱり慣れない方は多分ポーンっていってバーンっていっちゃうんですけど、抜けちゃうんですけど、これある程度やっぱり慣れてくると収縮でキュッと
持ち上げるイメージができるようになる。そうなってくるとすごい効きが良くなります。でそれはあの木澤選手の場合は最初頭にやる、そうですね、一瞬頭にやる場合は、ね、それでそういう感じですね。さっき言ってたシートを前に出してっていう場合の足の動きとか、はい、これ多分皆さんがやってもらっていいですか。からでやるとこういう風に、詰まってる、要はここがもう前に来ちゃってるんで、はい、もう上げにくいですよね、こう、はいはい、体がこうなってるんでね、はい、なんで、膝だけでキュッと伸ばす感じです。あ、もうレッグエクステンションっていうとその動き、そうですね、基本的にはこういう動きですね、はいはい、キュッっていう感じですね。さっきの、え、さっきの最初に最初のはここからこういう動きですね、こういう感じですね、な感じですね、はいはい。あとはまあどっちの動きにしても共通して言えるのはやっぱりリズムですね。そうですね、これはもうまさに 1,2,3 です。木澤ワルツって、あ、そう、なんかそういうのありましたね。1で上げて 2,3 1,2,3 1,2,3 ですね。1,2,1,2,1,2 という方がほとんどなんです。そうですね、これだと重さが全然乗っかんないんで、あのちゃんと上げる前に3で重さを感じる、で息を吸う、で痛いんでレッグエクステンションどんどんスピード速くなりがちなんですよ。で痛い時ほどゆっくり息吸ってください、落ち着いて、でもう一回蹴るっていう感じ。まあ、上で上がったら一瞬吐く感じですね。でもう下ろしながら吸って、で吸い切って準備して、ここにまあこの膝関節動かすメインだったらここでじゃ重さをぐーっと感じといて、そのまま収縮に向けて、こんな感じですかね、はい。リズムはもうこれ鉄則です。1,2,1,2 にならないし、それからどんどん速くならないよね、1,2,3,1,2,3 でならないようにして、うん、あとはこっちを上げる動きなのでグリップをしっかりこう、うん、こういう感じですね、上げながらキュッとこうちょっとこう引っ張る感じですね。でやってあげるとやっぱり力は出やすいですね、前が上がる分こっちを下げる感じです、こうシーソーみたいに動かす。なので僕はこれパワーグリップでも巻いちゃって手が離れないようにして、 あんまりこう、なんすか、こっちに意識がいかないように、もう自然に握れるようにしてますね、はい。それから、まあどっちのフォームにしてもやっぱり収縮をさせる、これ収縮の時に負荷が抜けないっていうのはもうレッグエクステンションの醍醐味なので、筋肉が縮まった時に抜けない、なので収縮に向かっては基本的にはこれはちょっと顎を引く感じになります。ただ顎を引くんですけど、だんだんこう前に出たくなってくるんですよね、はい、じゃなくて、前に出ようとすると力が出にくくなるんで、基本的には顎をちょっと引くだけでいいし、つま先を自分でから見る感じで、こんな感じでやってあげると、まあ、どっちのフォームにしても、しっかり収縮感、ね、出せる、と思います。これ連続してやっていくと、まあ、最終的にできなくなるんですけど、はい、できなくなる前に上まで上がんなくなってくるという現象が起きると思うんですけど、そういう場合は上まで上がんなくなったらやめた方がいいんですか、ちょこっとずつでも動かした方がいいんですか。僕はやっぱりここまできちっとこう収縮がキュッてできなくなったらもうちょっと一回カウントをやめてレストしますね、うん、まあ、でもそこはもう本当にいけるところまでいきますけどね、だから少しレストを挟んで、うん、もう一回そこまで上げられるように、そうですね、にするか、まあ、ドロップもしやすい種目なので、ドロップしてさらにしっかり動きを作って、追い込むっていう方法もありですね、はい、まあ、レストもできますしドロップもできますね、はい。これってエクササイズの中でナンバーワン乳酸たまる系っていう感じ、痛みはもう一番ですね、はい。まあ、やり方にも言いますけど、僕が自分でやってるやり方はもう自分のトレーニングの中でもう間違いなく一番痛いです。それはもうどうしようもないんですよ。まあ、そうですね、別に
はい、その痛みを回避するテクニックはないです。あ、でも呼吸法とかでちょっとこう ありますね。痛みってこうサイクルで回ってくる時があるんで、じーっとしてるとガーって痛くなってきて、ちょっと抜けてまたちょっとなんか痛いっていう時があるんで、その、うん、レストの時にのこの痛みの抜き方っていうのはなんかちょっとタイミング的なところもありますけどね。ちょっとその辺マニアックなんですけど、はい、まあ本当に、四頭筋の、まあ、胸で言えばペックフライみたいな感じですね。四頭筋に対してこの本当に人の動きの中での四頭筋の働きに対して、まさに理想の負荷のかかり方をするし、収縮に向けてギュッと逃げ場がないですねっていうところで、まあ、レッグエクステンションは絶対に入れてほしいですね、種目としてね。はい、レッグエクステンションじゃ足は太くならないって思ってる方いるかもしれないです。しっかりハードにやれるようになると、ちょっとテクニックいるんですけど、すごくバルクアップにもしっかり役立てれる種目になりますので、ぜひ、ね、皆さん使い込んでほしいなと思います。でもイメージとして軽いので後悔するみたいな人もなんか中にはいるみたいです。ああ、そうですね。まあでも、まあ、そういうやり方もありだし、こうやって僕みたいに、すごいハードな種目で使うこともできますしね。ただやっぱりあんまり5レップしかできない重さとかっていうのはちょっとやっぱ膝が危ないので、その辺はちょっとこうあれですね、無理があるので、まあ10回やっとできるぐらいの重さとかで、やられるといいかなと思いますね。あと、まあ、公開数もできますので、20とかね、 20RM とかもできますので、まあ結構あんまり低回数じゃないそこからの公開数の域っていうのは結構バリエーションがいろいろ作れると思いますね。うん、だからまあ一時期はね、やっぱりレッグエクステンションっていうと締めの種目みたいな、昔はね、僕もボディビル始めた頃はそうでしたけど、今はもう本当に一種目目にこれまずバーンとやってっていう風にやってますね。うん、他の選手も結構多いんじゃないですかね、レッグエクステンション最初にやってっていうね、うん、っていう参考になりましたか。ありがとうございます。はい。